で、これからのことを考えていくと、その日本っていうのはですね、世界の大問題であるというふうにも捉えられます。で、一方で世界の解決策を提供できるかもしれないというふうにも捉えられると思います。で、大問題っていうのは、今まさにその原発が起こしている問題というのは、これは各国が非常に心配している問題です。ただ、逆に解決策というのは、このじゃあ原発の問題をどういうふうに解決していくのか、そしてどういうふうに原子力というエネルギーを扱っていくのか、あるいはその代替エネルギーを開発していくのか、これからのそのエネルギーのあり方、あるいはエネルギーと暮らしのあり方みたいなものについて、日本から新たな世界に提案ができることが生まれてくる可能性がありますよね。ただし日本が本当に解決策になっていくためには、それこそ世界中の英知を日本に集めるくらいの決意が必要だと思います。単に日本人だけで話し合ってるだけでは埒が明かないことがたくさん出てくると思います。そういう時に、その世界の人とどんなふうに知恵をつなげていけるか、気持ちをつなげていけるか、思いをつなげていけるのかっていうことが試されていて、そういう時にですね、こう若い時に文化経験をしてきた人、若い時に、異言語体験をしてきた人っていうのが活躍できる部分がきっとあると思います。